家庭はどうあれ、今回は俺様の勝ちで間違いない。いや、間違ってるよ。前は流玉の迷宮の発掘現場へ向かった。お、勝手に連れてかれた。いろいろ場所が増えるのはいいんやけどさ、私がちょっと道に迷うんよな。さらに下にも迷宮が見つかったって。一体どこまで続いてるんだブー。きっとお宝も眠ってるはず。行ってみるブー。流玉の迷宮の地下3階に行けるようになった。ここはやっぱレベル30以降とかかな。お、ここでも宝箱が見つかったのね。もうすでに。やった、あの石板だブ。早速読んでみるブ。じゃあもうすでにここでヒントはゲットできるんか。じゃあ別に流玉の迷宮を後回しにしても大丈夫ってこと？竜の翼は霧で覆われた夜の山、そこにうごめく幽霊の手に。幽霊？霧で覆われた夜の山。ほう、どこだい？山いっぱいあるけど。これは翼の竜石みたいだブ。山の幽霊が持ってるってどういうことだろう。まあ、幽霊系のモンスターってことやろうね。行ってみないとわからないわね。夜というのが重要なのかも。あ、時間帯も今回関係あるんや。まあ、一応でも、焚き火使えば時間は操作できるもんね。夜まで休むとかあったはずやし。霧の山というと、ツバイザ草原島にあるウィンガレーザンが怪しそう。探してみましょう。あ、確かに名前的にも、レーやし。ツバイザ草原島ウィンガレーザン。前行ったよね、なんかそこ。迷宮の石板5。翼の竜石について書かれた不思議な石板。クエスト、死した王の翼の情報を手に入れた。冒険の目的に設定しますか。じゃあしておきましょう。死した王の翼を目的に設定しました。地図やフィールドでは黄色の印で表示されます。ん？あれはなんだブ？何？何あれ？なんか目みたい。鏡のように見えるけど気になるわね。ちょっと見に行ってみましょう。鏡には見えなかったな。そうなんや。なんか目でさ、あれなんかまつげが生えとるように見えん？下まつげと。そこは自動的に連れて行ってくれんのかい？なんだこれ。鏡なのか？何も映ってなくない？鏡には見えないけど。うわ、だいぶ汚れてるな。鏡もくすんじまってて、これじゃ何も映らないだろう。なんで鏡ってわかったんだ。何してんの、拭かないの。みょ、怪しいところはないみたいだけど、本当に何なのかしら。ブブ、何をもって怪しくないんかもよくわからんけど、ただの古い鏡かもしれないね。ほっといて先に進んだ方がいいと思うブ。にゃん。そうね、そうしましょう。親方が拭いといてくれんかな。ふふん？今はまだその時じゃないぜ。行く道に迷った時、ここに来いよ。ん？誰？おい。マヤ、今何か聞こえたよな。しかも結構フランクな喋り方で。やっぱりマヤにも聞こえたんだな。ミュミュ、どうしたの二人とも。早く行きましょう。わかった。ねえ、なんかめっちゃさ、戦闘が始まってそうな音楽が鳴りようやけど、別に関係ないよね。なんでこんな音楽なんやろ。お宝が狙われてるブ、警戒だブ。狙われとるやん。狙われとるっていう音楽か。え、ちょっと待って。クエスト画面が開くんやけど、私は上の階に戻りたいんですけどね。ここはどこだ。こっちか。あ、鏡を見に行こうもクエストやったんやね。あ、びっくりした。あぶねー、落ちてまた戻るかと思ったよ。なんかあれかな。え、何かイベントでも起こりよる。一瞬でシュンって戻りたいんやけど、
一瞬で戻ってはいけない何か起こってますか？ふう、そりゃあね、こんだけ、何あのマーク。もうすでに敵来とるってこと？うわ、お宝で溢れ返ってんな。そりゃあ狙われますよ。マヤたちのアイラの像、ピンキークラウンズが狙っている。戦おう。戦いましょう。ライバル団をすべて倒せ。よし。かわいいクイーンスライム。てか帽子かわいい。何そのなんかピエロみたいなの、めっちゃかわいいんですけど。いいねいいね、なんか全体的にピンクでめっちゃ好きなんだけど。その帽子くれんかな。ほらクイーンスライム超かわいいやん。待って、レベル高えな。え、これさ、これさ、やられたらどうなる感じ。やられたらアイラの像取ってかれる？嫌なんやけど。確実に嫌なんやけど。とりあえずちっこい奴らからでいいけんやっつけとこ。よしよしよし。待って、もしかしてもう私しかいない。待って、危険だ。ほらほらみんな。いい！ほらほらみんな、復活だよ。よいしょ。ひー、危ねえよ。とりあえず復活させよってもゲージは溜まっていきよんやね。よしよし、何か行動すればゲージは溜まりよる。オッケー。待って、私に攻撃しないで。え、やっつけた？え、マジですげえやん。来ないで。声かわいい。え、なんかだいぶ体力余っとったと思うんやけど、ロモン技でやつけたってこと？あ、よかった。初めてちょっとダメかと思った。アイラの像ピンキークラウンズから守った。アイラの像盗まれたら最悪やけん。よしよし、価値が上がったぜ。なんかなー、ゴージャスになったとはちょっと違う気がするんやけどな。趣味悪い感じになった。確か絶対ここなんか建物できるよね。後から何かしら絶対できる。この辺の宝箱も全部開けたいんやけど。じゃ待って、とりあえずなんか仲間にできそうな子いない？加入希望者を確認。あ、でもな、素材はそんなに集めてなかったけん。仲間にできそうな子おらんか。なるほど。とりあえず、一旦ちょっと、派遣、この辺もお宝で溢れてるな。派遣で、持ち帰ってくれた、素材を確認して、で、それで誰か仲間にできんか。お、なんかお宝持って帰ってきた。ふわ、え、レジェンドやん、すげえ。マジで派遣でもレジェンド級持って帰ってきてくれるんや。めっちゃすごいやん。超すごいやん。悪魔の鎧。うわー、待って待って、799万。地獄の悪魔が人間界の怨念を集めて作り出したとされる奇怪な鎧。え、すごい。そんなもんだ。そんなことあるんや、初めてなんやけど。ただいま。嬉しい。素材どころじゃなかったね。うん、ここも大成功。なんだなんだ、これは。バトルフォーク、色味が好き。29万。戦闘用に作られたフォーク。成功だ。お宝ダンジョン発見してきた。やっと帰れた。あ、第4派遣隊まで行けるようになったんやね。成功だ。あれか、ランクが上がったけんか。カオスベリーもなんか必要な子おったはず。確かおったはず。いいのか、出発だ。一丁行ってみるか。
しまってどんどん行き先はどこだ。どんどん派遣していこう。いいのか。出発だ。一丁行ってみるか。とりあえずあれば 50% 以上のところに行ってもらう。行き先はどこだ。ないな。いいのか。出発だ。一丁行ってみるか。待って、派遣先を選ぶっていうか誰も編成されてない。誰を送るのだ。別に誰でもいいんやけど全然誰でもいいんやけど。え、これ派遣で行ってもさ、あれよね、レベル上がるよりよね多分。消してしまったんで、派遣先が行き先はどこだ。いいのか。よし、オッケーです。一応行ってみるか。で、とりあえず私ニャゴスのところに行きたいよね、一旦。ご用で、さっきの取ってきてくれたやつで誰か加入は、できねえできねえ。でもね、あとなんかあの料理だけとかやったら作ればいいだけやけんあれなんやけど、料理だけではないね、全然全くもってダメだね。うん、他に何か見つかりますか。 OKOK。 さあ、どこやっけ。火山かちょっとどこかいまいち把握できてない。ツバイザ草原島やったっけ。あ、違う違う。クエスト、旅人クエストでニャゴス、テリア、あ、違う、熱き大地の駅、熱き大地の駅やってことは火山か。流石はどこだろう、探しに行くブ。熱き大地の駅ってどこや、この辺か。いまいちわからんねよね。赤い林の駅って言われたよ。全然違うよ。あ、ちょっと待って、降りていきよった。流石はどこだろう、探しに行くぶ。じゃあどこなんだ、ここか。あ、ここで見たらもしかしてわかる。熱き大地の駅。あ、わかった。ようやく味方が分かったそういえば風船のやつもさ、クリアしたんよね。あれも報告しに行こう。なんかいろいろとまとめてクリアしたけんね。しゃあ、これで終わりかな。ニャゴス勝てはどうあれ、今回は俺様の勝ちで間違いない。いや、間違ってるよ。これでお宝ハンターとして少しは箔がついたんじゃねえか。それじゃ、よし、早速このお宝を持って銀ギーラ親分のとこに行ってくるぜ。あばいよ。それで銀ギーラ空賊団への復帰を認めてもらって幹部に返り咲いてやるのさ。ニャゴスはその場からすごい勢いで走り去っていった。しかししばらくすると足取りも重く、トポトポとキャンプに戻ってきた。銀ギーラ親分をやっと見つけてお宝を献上しようと思ったら、その程度のお宝を腐るほど持ってるって言われて追い返されちまった。私は一体、私というか、前は一体どれぐらいの間ここで待っとったんやろ。そんな早く帰ってきたんかな。くそ。なんでだよ、こんなに頑張ってるのによ。頑張ってんのか？かすめ取っていっただけやけどな、人から。このお宝はマヤハニーにやる。もう持ってても意味がね。マヤはニャゴスから報酬を受け取った。まあでもその程度って言われるようなものやったんやけどな。竜の木のオブジェ。パスカル島にある大木の模型。大きな2本の枝が翼を広げた竜のように見える。と気に入ったニャゴスが手下に作らせた。ニャゴスが作らせた？あ、こっち？こっちか、サタンジェネラルが落としたやつ。さすがにサタンジェネラルが落としたやつ、ニャゴスが作らせた宝物じゃないよね。低空の剣。かつて勇者が身にまとい、世界を救ったと言われる聖なる剣の偽物。ああ、そりゃあ。なぜか全く持ち上げることができないらしい。
俺様はどうしたらいいんだ。マイハニー、よかったら後で相談乗ってくれねえか。ほう。どうだ？マイハニーか。俺様の相談乗ってくれるか。銀ギーラ親分に追い返されて、どうすればいいのかわからなくなっちまった。なあ、マイハニー、もう一度だけ俺様と勝負をしてくれねえか。勝負してくれ。それで何かをつかめる気がするんだ。頼む、マイハニー、勝負してくれ。いいけども。君、レベルはいくつなんだ？おー、勝負をしてくれるんだな。恩に切れぞ、マイハニー。勝負って、あれか、バトルじゃなくてか。今までのクエストみたいな感じってこと？勝負の内容は決めてあるんだ。宝石オブジェのお宝を先に5種類集めた方を勝ちにするぞ。待ってよ、それさ、もうちょっと早ければこれもクリアできてたな。宝石オブジェのお宝ゲットしてるよ、踊り子の服。宝石オブジェは体が宝石でできた宝石モンスターが持っているんだ。それじゃ宝石オブジェのお宝を5種類集めたと思ったらここに来てくれ。5種類今現在持っとるやつは入るんかな。どうなんやろ。わかるかな、見て。あ、入っとるね。5種の宝石オブジェ。ってことは、じゃあ、あと4回、っていうか4体倒して、4つお宝をゲットできたら大丈夫ってことや。で、ツナマン、ベニーシャはどこにおるんやっけ。ベニーシャに報告しに行きたいんやけど、どこだ。ツバイザ草原島？よし。行きましょう。ツバイザ草原島のどことか書いとった今。ちゃんと確認しとこう。ツバイザ草原島としか書いてない。としか書いてないな。まあ、行こう。おったおった。割れたよ、25個。私たちのバルーンをあなたたちに割ることができるかしらね。もしバルーンを全部で25個割れたら、私たちのお宝をあげてもいいわよ。25個割ってきちゃったとか、まさか言わないわよね。割ったぜ。そんな。あるわけないわ。ツナマン、チェック急いで。あ、そんなにせかすなよ。見事に25個割られてるじゃん、これ。ツナマン、あんたの隠し方が悪いんじゃないの？俺のせいかよ。自分は何もしてないくせに。約束は守らないとね。ほら、お宝持っていきなさいよ。マヤはベニーシャから報酬を受け取った。やった！おお、ツナベニバルーン。ツナマンとベニーシャが世界中にばらまいた奇妙なデザインの風船。バルーンもらっちゃった。さあ、次は全部で40個。あなたたちに割ることができるかしらね。もしも割れたら、私たちのものすごいお宝をあげてもいいわよ。だけどさすがに無理よね。残念だわ。次は、40個。大丈夫。私たちのお宝が欲しいなら全部で40個割ってくることね。割ってない、割った。割ってない、割ってない。まだ。そうよね。あんたたちには無理だって言ったでしょ？いや、まだずっと私目の前にいただけなので。え、他になんかクリアしてるやつとか別にないよね。ダンホンブクエスト、団員寮。これはアイスゴーレムか。竜の鉄道、旅人クエスト。あ、報告できるやつあるかな？アネモア編。んで、あ、もう全部完了しとるやん。全部完了しとるってことは？あ、ウィンガレーザンがまだか。なるほど。ここはもうこれで完了。次はウィンガレーザンやけん、まあ、メインクエストを行ったついでに見とこうか。リンガレーザンの石碑。オッケー。この辺はクリアしてる。レオバンの訓練って何？シルフの国の隊長レオバンが暇しているようだ。パスカル島上層にある平原のシルフ屋英知へ行ってみよう。ほうほうほう。そんなのがあったんか。もうこれその1ってことは続くんやな。ツナマン、ベニーシャ。オッケー。
とりあえず報告できるやつはもう全部終わった感じやね。じゃあ持ち帰って判定してもらおう。流石はどこだろう。帰りまーす。帰ってきたぜ。お帰りなさい。まだ手元には未鑑定の特別なお宝が残っている。マヤは鑑定して宝物庫に移すことにした。綺麗やね。ちょっと根っこの感じはキモいけど、あ、竜の形しとんや木が。へえ、それで竜の木。これは見たことない。低空の剣。そっか、2つじゃなくて3つあったんか。つなべにバルーン。団員の誰かが知らぬ間に台座に飾ったマイトレジャーを磨いてくれたようだ。ありがとな。アイラの像がどんどん勝ち上がっていく。てかみんなアイラの像しか磨いてなくない？もっと他のも磨いていいよ。ほい、ということで、うわーなんかすごい豪華になったね。今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。いや、ま、確かになんか色々とね、見た目も変わるんやって思ったけど、なんかもうちょっと他に変わり方があったんじゃないかなと思う。ね。でもどこまで変わっていくんかすごい楽しみ。